メイドママへの時間だぜ、イエーイすごい拍手ちっちゃいですけどねちっちゃいねさあ今日で、メイドママへが休止、はい、最後最後です最後、まあ休止っつって始まったことあんまないからねどの番組も復活がなかなかね、はい、あれかもしれないですけど一旦ここで区切りという最終戦でございます、はい、だからちょっとね今日でなんかこういい締めくくりにはしたいよね。ですよね、うん、やっぱりまんまいっていうのを過去1回しか出せてない、5年半やってきて1回しか出てない、で5号機もなくなった今なかなか難しい状況、はい、でもそれを達成するのが私たち夫婦だと思う。どうしたんですか急に。いや気合も入るよ。そりゃで、うん、そういう状況で、まあ、あの条件はいいじゃないですか、はい、むちゃくちゃ今日強い日です。そうですですよね、うん、何ぐらいですか、600人700人ぐらいいました、並んでました、うん、何番ですか。抽選からねやっぱこういうの勝っていかないといけないと思うよ、はいはいはい、やっぱり最終戦だから。俺はもう、悪くても2桁いやだよね、はい、何番ですか。329 俺450ぐらいしてもう数字も覚えられないぐらいの大きいもうさだからこれさ最後の最後に並びぶりみたいな状況が一番ダメなんよ、ね、無理なことはないじゃないですか。いけるこの番号で。なんかあの変なだよじゃ変なとか言っちゃダメ今はもう正直、うん、じゃあまんまに会いましょうって言ったら、うん、アラジン一択なんですよ。言ってたね朝からね、取れるかなって。アラジンなんですけど、何台でしたっけアラジン。6台。あ、もう絶対無理ですねまだ新しい台だしね、もうちょっと月日経ってたら分かんなかったけど。だって入んないと分かんないじゃないですか。分かんないね。なんか父ちゃんちょっといつもと雰囲気が違いすぎて、あ、メガネ変えた。あ、すいません、あのそれよくあるんですよメガネ変えたよね、はい、あれでもやっぱ万枚は出したいね。まあ、とにかくいい形で終われればっていうその例えばだって目指すって言ってよ父ちゃん最後くらい。いや違う何難しいっすよそれ。いやそれ難しいよ。難しいっすよ。始まった当初よりも難しくなってるわけだもん、うん、だからいい形で終われればいいなって絶対言わないんだ俺もコンディションバッチリっすか。えコンディションバッチリなんかやってきたの。3日前。うん3日前ね。当たり0、2日前当たり0、昨日単発1回。ちょっと待って不安だわ父ちゃんそれは。もう完全に整えてますから大丈夫です。溜めてきました、溜めてきました完全に。いやこんなことないんで今まで。あそうか今日のためだって気づきましたポンじゃないんだよねプラスに考えていいのそれは。生まれてきてこんなの一度もないですから。一度もないことか。30年以上打ってきましたけどこんなの一度もないんで。今日に合わせてきてこれ今日は何かあるなって思ってます本当に。本当に3日前から苦しい時間を過ごしたのは今日のため、はい、なんだろうなって。あそういうことか。違うこの先の予定じゃないよね今日だよね。明日の可能性もあるなそれはダメ絶対ダメだからねそれだけは、はい、いや今日出します。今日全力で。分かりました。私も最近すごい調子悪いから、はい、あちょっと今日をマジで頑張るからね。今日ダメです、うん、しっかり結果を残していきたいなと思います、はい、目を止まんない。あの父ちゃんが言ってたアラジン A クラシック場所もしっかり把握してますのでそれをまずは狙いに行きたいと思います。よいしょ問題だ。無理か。無理だよな。そりゃそうだよってなったらこれマジでまあせいや無理でしょ。万枚狙える機種が1個だけあるんですよ。何これ。いやまんまにあるのはこれしかない。ワイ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 しかない。いやマジ本当に。あ私全く知らないんだけどこれ。いやあの単純にもう本当に7おきどきおきどきっぽいかな。いやまあジャグラーっぽい。国旗はジャグラー中身はおきどきみたいな感じ。え連チャンして。連チャンする。あそうなの。疑似ボーナスが連チャンします。へえ。どれ打つか。もうちょ大事よこういうの。大事よ今日は。大事。今日何日。今日22。末尾には行った方がいいんじゃない。末尾には。あいいね。772771。じゃあこの家に行かっか。あここにしよう。お前プレスが横で陣取ったぞお前。どっか行けってたわよ俺ねえやめて。お前やめて。
最後に炎上させる気かおめえ、なんだおめえ、やめて、まあいっか最後だから。炎上がいいと思う、はい、炎上で告知し、まあこれ光った後でも変えられるんだけど、はい、父ちゃん、はい、それでは目音最後優秀の美を飾ろう。でもこれは、うん、余り物には福が系ですよ。本当に、いや、よく愛したなって。誰も座ってなかったよ。今じゃ漫才だけど、みんな知らないだけ。めちゃくちゃ出る。マジで？私も知らなかったもん。ありますか？うん、どうや、うん、俺も一回しか言ってなくてゲーム性忘れちゃったんです。ゲーム性じゃない。中身忘れちゃったんだけど。まずこの下敷きで分かるのは、うん、設定は5段階。1、2、4、5、6の5段階です。うん、3がない。通常時の打ち方は全リード、振り打ちで大丈夫。はい、命じる必要があります。はい。で、以上です。なんかチャンスゾーンがあるの？ノーマルタイプに見えるけどね、一見。ノーマルタイプではない。ノーマルタイプではない。AT 機なんだよね。その解析、あ、笑い笑い笑いだ。これが揃ったらあるのよ。まあ、チャンスゾーンみたいな。チャンスゾーン。今その前に何か揃った？チェリー。チェリー、ああ、ね、チェリーで当たったかもよ。これで行く誰になるかで、うんうん、結構期待度が違うんですよ。ミルクボーイさん。確かね、村上少女は金になってそれって確定なんです。ミルクボーイは赤いよなんて。いや、その辺の色は関係ない。関係ないな。ミルクボーイはまあ別にかもなく不可もなくも。でも M1 王者だもんね。いや、もうそういうのはいいわ。そういうのじゃないの？そういうのじゃないの？村上少女が確定ってことは多分年次ですよ。あ、そういうこと。おそらくは。あ、終わった。5ゲームぐらいだったかな。そうです、5ゲームです。ちなみにね、父ちゃん、アラジン、はい、見に行ったの一番最初に、はい、抽選ね、6番とか16番の人とかが取ってたから。まあそうなるよね。まず取れないね。あ、当たった。わいわい、なんか3、4、5とかね、並んでたの。あ、順目、一応チャンス目ですけど、うん、で、ここは、うん、確か自動停止だったかな。あ、このまま1枚掛けとかじゃなくて、はいはい、自動停止、押したらビューって滑ってくる、うん、適当に押してみる。あ、ほんとだ、レギュラーです。はい、レギュラーボーナス18ゲーム、早かった。で、うん、まあこれは確定な、確かな情報です。うん、確かな情報だけども、5連した時点で 80% 以上の継続に強制的に移行するみたいなのを聞いたことがある、聞きました。不確かだけど、その情報はすごくテンション上がる。だ、何にも出てないの、うん、情報がね、はい、終わりました。100枚、こっから普通にさっきと一緒だよね。その連チャンがどれぐらいのゲーム数とかがあるのかな、何ゲーム以内か、これ見りゃ分かんない。あ、でもそうだね、早いね。5、64、38、6って。で、動き、まあ一応100ゲーム以内を連チャンと定義してるはずですよ。これ赤めちゃくちゃ熱いんですよ。え、マジで？あ、本当だ、色がね。言いました、簡単、はい、投資2000円、31ゲームえ、待って待って、こんな簡単な台なの？いや、これは、まあ、単純展開、いや、違いますよ。何何、台が簡単なんじゃない、俺らが整ってるっていう。あ、そういうこと？すごい、ビックビックビック、よし、おー、ナイスビック。さあ、投資2000円でビック来ました。えぇ、ー、何何、やっちゃう、うちらやっちゃう企業で、確かこのなんか何かの表紙にキャラクターが出てくるんですけど、うん、このキャラクターの何人何段階行ったかで忍者期待度が変わるみたいな、うん、はぁ、あ、へぇ、確かそんなんだった。終わりました、父ちゃんもこっから1、2、3段階、ね、うん、3段階は結構期待持てるのかな。
勝てそう。確か4勝とかでだったら、まあ、ちょっと俺も本当分かんない、覚えてないんですよで、なんかどっかまで行くとここでもう終了直後になんか変なチャンスなのみたいに言ったような、あ、そういうのもあるの、しないでもないけど、ちょっと覚えてない とりあえずもう初打ちだと思ってやってください。もう何でもかんでも聞かないで、分かんねえよ、分かんねえ分かんねえ、知らねえよ、覚えてねえ、知ってたバカ野郎、怒らない、怒らない、そんなに強くはないってことだね。じゃあ全然強くない、もう揃うか否かだけでいいと思うね。OK、 余計なことは考えなくていい。いや、まあ母ちゃん考えてもらう、あまりにも考えなすぎるからえ、父ちゃん知ってた、気づいてた、あんまりにも考えなさすぎる。いや、そうそう、この5年半、え、5年半で今もう空っぽだなっていうあ、気づいてたんだ。なんかうまくやれてっかなと思ったけどやれてなかったか。いや、だから間イズムを存分に受け継いでますよね寝台の間、まあ間なんですよ、誰も分かんないでしょうけど。いや、分かる分かる分かる、1割はいないんじゃないかな。いや、この前ね、あの夫婦満州ボートの方で父ちゃんがエミちゃんのね、はい、名前をちょっと出したの、はい、それで結構湧いてたみたいな。あ、本当、うん、俺忘れもしないよ、あれ何、アカシかなんかだよな、ミリオンだよな。あ、そうそう、アカシ行った時ね、だよな、収録でね、プレゼントを持ってきてくれて、そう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 、ね、いや、別に俺はそういうの何とも思わないっていうか、うんうんうん、別にいいじゃん、だってそれを、うん、ね、別にあげたくてもらってもらうことが幸せな人がこう差し出してくれてたわけじゃないじゃん。うん、そうだね。で受け取って嬉しいんだったらそれでいいじゃん、うん、他人かとやかということじゃないっていう俺は思うから、うん、でもなんか異常に叩かれましたよね、あれ大炎上したよもうちょっとね、それで一気にいろんなところで、あのまとめとかにも上げられて、まとそうなのそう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 、何よ、だからファンに見つがれ、ああ、待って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 、これは確定の落ちたんです。ああ、嘘でしょ。奇数がいいんだよね、奇数がピックだよね、奇数の方がいいですね、オッケーオッケーオッケー。でもな、7はほぼ出ないんで、ちょっとピョンってした今、ほらピョン、これもチャンスです。ああ、見る、いやいや、それよりも右の7なんですよ、7ってほぼ出ないんで、あ、本当に、はい、だあた確定してるから7が出てんのか、もしくは左7、あ、7出ないか、4だ、まだまだまだ、ここ、あ、勝手に勝手に揃いましたね。くっそー、レギュラーです。末尾にあんじゃね、今日2月22だもん。2はでも結構チャンスだよね、これ。あ、即いったよ。そう、そうなんですよ、これ終了後即ラフチャンス、4人以上なのかな。あ、そういうこと、めっちゃ熱いじゃん、ちょっと頑張ろう。いや、めっちゃ、あー、チェリーだ、チェリー、いくよ、はい、おっさー、しかもきつ、今のはめっちゃ楽しい、うん、まあ、決まってたのか、もしくは今のチェリーがタイミング良かったのかわかんないですけど、ね、いや、よくやりました。え、めっちゃ楽しいやん、これ、なんだよ、ピンク、よーし、来ました、これで、ね、3ゲーム、いい感じだね、すごい感じ。待って、神台なんじゃないこれ。いや、それはいいっすよ単純だからさ、それはいいっすよ、神台はいいっすよ。今のところ、最高よ。まあ、大体で出れば最高ですからまあね、まあね、でも楽しい楽しい、本当に楽しい。これは、これはいい、めちゃくちゃいいところに来ましたね。総再生数1億回超えの夫婦満舞、これからも楽しい動画をお届けしますので、引き続きよろしくね。